ブル陶器の内府武家。これまで以上に今は戦うん。これ以上はやらせない。そう
強くなっちまったな。また強くなっちまったな。無力さを思い知らせてやる。灼熱の炎で全てを飲み込め。ラン様。闇の力は大地の牙よ、食らい尽くせ。
どうしてもらいましょう。はっ